ご挨拶代わりに差し上げます。パンダパンダ君の願いが叶いますように星に行くはずもないもん Love it's not it。 だってみんなパンダが大好きなんだもん。ねえ、わかったら早く作って。図に乗るなクソパンダだ。うるせえ、黙れ。いや、離して。ねえ、パンダはめーっと泣く。挨拶代わりに差し上げます。パンダパンダ。要するにメイメイ。何よこれ。かわいそうだよ。いや、喜んでないか。これでいいから、メロさん。メロとお呼びください、旦那様。それじゃあ行くよ。ええ、一緒に参りましょう。ダーディー、何やってるの。イチャついたりして。ち、ミーヤ、何する。ダー冷房で部屋をキンキンに冷やしてやる。人魚だからって水着でいることを後悔するが、なんか冷えるな。今日こんな寒かったっけ。メロは大丈夫。はい、人魚には低温に耐性がございますので。ミーヤ、しっかりしろ。寝たら死ぬぞ。島民ヤマト、ヤマト、ヤマト。ねえ、頑張って。そうだ、俺様の秘蔵アダルトビデオやるからよ。ほら、ダウンロードした妖文の無修正、こういうの好きだろう。ヤマト、私好きだったのに。自分もお前を愛していたぞ。ヤマトさん、お慕いいたしておりました。ヤマト、ヤマト、お前ずっと私と一緒にいてくれるんじゃなかったのか。嘘ついたら腕の中で殴り殺すって指切りしたよな。死んだら殴り殺せないじゃないか。ヤマト、貴様に勝ち目はない。大宴会見のクイズだ。この俺にかかれば。ここまではウォーミングアップだ。この戦い、俺の勝ちだ。すごい。なんて低レベルな争いなの。お礼にパス見せてあげる。もうテレ屋さんなんだから。バナナならどうだ。は？しかもただのバナナではないぞ。一度食べたら。もしかして、いやらしい意味のバナナ。え、一本千円もする高級バナナだよ。は、なになに、いやらしいバナナってなに。は、ちぐ。俺は姉子の射程黒崎龍一。アックンって野郎と友達になるために姉子と厳しい特訓をするぜ。貴様の喜びは何だ。阿久津様に尽くすことです。貴様は何だ。阿久津様の忠実なる犬です。お聞かせ願いますか。とりあえず助けませんか。昨年の冬のことでした。話すの。
一人の少女と出会ったんです、はあ、不思議と目が離せませんでした。なんで私の顔？ちょうどあなたぐらいの年格好だったものですから。ついなるほど、しましまだったのですね。その割にはよく召し上がりますね。お供え物は残さない。これ絶対お腹壊しますよ。大丈夫、神様うんこしない。伝説の男、なんだそれ、この学校そんなやつばっかなの。付近の挨拶運動ってか。隠した。おい花ドル、何腕押さえてんだてめえ、その手。お前、何でも隠せば済むと思ってんのか。暗黒破壊神ミゲルなんやらはその程度で抑えられんのかよ。あ、呆れた。頼む、許してくれ。俺が代わりに、俺がお金出すから。あれで解決しようとすんな。あ、突っ込んじゃった。ですよ、あっかりじゃねえか。